インターネット中継をご覧の皆様、こんにちは。2013年12月1日、ここ気仙沼は今日一日とてもいいお天気でした。でも夕方になってから冷え込んできました。あの日から3度目のクリスマスがもうすぐやってきます。振り返れば2年前、祈りのツリーが初めて気仙沼横丁に登場した日は、冷たい雨と風が吹き荒れた一日でした。でも気仙沼の子どもたちやボランティアの方々が雨に濡れ凍えながら作り上げた高さ8メートルのツリーはまだ瓦礫が残り明かりも乏しかった気仙沼で温かい明かりを灯してくれました。あの日から間もなく丸3年が経とうとしています。今日またここ気仙沼横丁に高さ8メートルのシンボルタワーに祈りのツリーが登場します。ただいまより祈りのツリープロジェクトオーナメント作りワークショップを始めたいと思います。ここの3人でちょっと掛け合いってなってたんですか。やっぱり僕自身も同時に日本で一番大きいツリーを建てたいなということで、少しでも自分たちの人生っていうのを大切にしたらいいのかなっていう考えなんですけども、で、まあ、今年3年目でぜひ僕のプロジェクト3年目も、皆さんのオーナメントが、届くことで、東北の皆さんの笑顔に、変わると思います。なんか回るかな。回りました。ちゃんとあの貫通させて4個つけて回るじゃないですか。よろしくお願いします。一緒に行きましょう。はい。メリークリスマユニセフ祈りのツリープロジェクト気仙沼祈りのビッグツリー点灯式をこれから始めます。イエーイ。そうですよね、テンションが分かりづらかったですよね。私固い挨拶で始めちゃってすみません。気仙沼に8メートルのビッグツリーを作り出して、今年で3年目になります。でまずはじめにこのユニセフ祈りのツリープロジェクト
というものがどういうものかということを、あの世話人である福島治さん、永井和文さんにお話しいただければと思います。皆様こんにちは。祈りのツリーの、発起人でもある、福島治と言います。震災が起きて、何か、デザインクリエイティブの力を使って、支援ができないだろうかっていうふうに、考えました。でその時に多分今年のクリスマスって被災地の子どもたちっていつものクリスマスを過ごすことできないんだろうなっていうふうに考え、じゃあクリスマスの時に、少しでも、子どもたちに笑顔になってもらうプロジェクトを考えたいなっていうことで、世話人の、僕とそれから、この隣にいる永井和文さんと浪川進さんでプロジェクトの内容を考えました。でそこの中で、一つ、クリスマスをどういうふうにこう過ごすかっていうことで、オーナメントを我々で作って、そのオーナメントを、クリエイターデザイナーが、みんなで作って被災地に送り届け、それから被災地の子どもたちと一緒にワークショップでオリジナルのオーナメントを作って一緒にそれを飾りつけると、きっと楽しい一日が過ごせるんじゃないだろうかということでプロジェクトをスタートさせました。それ以外のところは少し永井さんの、はい、お願いします。もうほとんど福島さんが喋っていただいたんでいいと思うんですけども、やっぱり震災後僕たちは、どんなことができるんだろうってみんなすごい、悩んだと思うんですよね。その中で、僕自身デザイナーで、福島さんもデザイナーでですね、デザイナーとしてできることってなんだろうって考えたときに、やっぱり気持ちを込めて、こういうものを作ってですね、それを届けるっていうのが一つ道なんじゃないかなっていうことで、で、より多くの、デザイナーの人たちが参加できるものとして、オーナメントだったら、何百人、その何千人っていう人も参加できるんじゃないかっていうことで、始めました。で、もう最初はね、本当にデザイナーが協力してくれるかどうかすごいドキドキしてたんですけども、最初の年もすごいたくさんの人たちが、参加してくれて、それで、ボランティアで、ワークショップにもたくさん参加してくれて、3年間、続けることができたと、そういう活動です。ありがとうございます。今回の気仙沼のワークショップには今後ろに並んでくださっている17名のボランティアの方が参加くださいました。で午前中に子どもたちと一緒に、オーナメントを作ってくれました。で続いてご挨拶で、気仙沼復興屋台村、緊張しております。失礼しました。ご挨拶をいただきたいんですけれども、一般社団法人復興屋台村和光代表理事にご挨拶をお願いしたいと思います。どうも皆さん、この度は本当に皆さん、ありがとうございます。で、今、今回企画をしていただきました世話人の皆さん、本当にありがとうございます。そして、今年も3回目のこの祈りのツリーをここに飾っていただきました日本ユニセフ協会の皆さん、そして、それをつないでいただいた神奈川県ユニセフ協会の皆さん、そしてまた、ご参加いただいたボランティアの皆さん、そして今日参加してくれた地元の子どもさんの皆さん、本当に多くの皆さんにまずは心から感謝を申し上げたいと思います。先ほどお話があったように、この祈りの釣り今年3回目を迎えました。ちょうどこの福屋田村気仙沼横丁がオープンしたのが2年前11月26日です。でこの屋台村を作るときに本当に多くの全国の皆さんからご支援をいただきながら、励まされながらこの屋台村はオープンをすることができました。被災地の中でただ真っ先にここがオープンをしたんですけども、当時ここは真っ暗でした。信号もなかったし街灯もなかった、本当に真っ暗の中にこの屋台村がオープンして、その直後にこの寂しい何もなくなった気仙沼に大きなツリーを作れないだろうかということで、この祈りのツリープロジェクトの話をいただきました。この8メートルのこの絆の塔は実は3月11日東日本大震災で、この気仙沼の街を、この場を、ここを襲った津波の高さが実はこの8メートルなんですね。
この8メートルの高さを忘れないように励みにして頑張ろうということで、ここの絆の広場に絆の塔ということでシンボルの塔を作りました。そしたらその絆の塔に8メートルの祈りのツリーをということで、本当に今回3回目の間もなく点灯、素晴らしい祈りのツリーを見ることができます。年内多くの人たちにそのこの祈りのツリーが勇気と感動を与えていただけるものだと思います。屋台村も2年迎え、いよいよ3年目になりました。間もなくここ防潮堤の問題や復興計画の計画が固まれば、どんどんこの工事が着工するにあたって、もしかしたら屋台村も立ち退きの時期が迫ってくるかもわかりません。もしかしたら今年最後のクリスマスを迎えることになるかもわかりませんので、とにかく思い出に残る、祈りのツリーをみんなで焼き付けていきたいと思いますので、本当にどうも皆さんありがとうございました。佐藤代表理事ありがとうございました。続きまして、後ろに並んでくださっているボランティアの方からご挨拶をしてもらいたいと思います。ではリーダーの、こんばんは、ボランティアで今日挨拶させていただきます、宿の美と申します。今日は、東京からみんなでバスで17名でこちらに来させていただきまして、で午前中は皆さんとワークショップで、オーナメントを作らせていただいて、で今これがそちらに飾ってあります。それ以外にも私たちが東京でワークショップをやって作ったものですとか、あとは、こちらに来てからこのボランティアのメンバーで作ったオーナメントもこちらに飾ってあります。私たちは気仙沼から遠く離れるところにいますけれども、私たちがこうやって一緒に作ったオーナメントが、そしてこの祈りのツリーが何かこう一つの明かりになっていただけたらすごく嬉しいなと思って、みんなで力を合わせて作りました。これから12月またどんどんこちら寒くなると思うんですけれども、皆さんお体に気をつけてください。今日は一日ありがとうございます。久波さんありがとうございます。では、早速点灯に移りたいと思います。点灯の合図は、ビッグツリーの設営をずっとやってくださっています神奈川県ユニセフ協会の谷杉事務局長にお願いしたいと思います。はい、それでは、みんなで、元気よくカウントダウンしていきたいと思います。はい、はい、では行きます。5からね。はい、5からです。はい、行きます。5 4 3 2 1 0。今年3回目の祈りのビッグツリーが今点灯しました。イルミネーションの中にカプセルで輝いているのはオーナメントになります。ぜひ近寄って一つ一つオーナメントに込められた思いを見ていただければと思います。では以上で点灯式の方を終了します。ありがとうございました。